皆さんどうも、今回はプレミアリーグ第21節のチェルシー対リバプールについてを考えていこうと思います。で、今回考えていくことがチェルシーのプレス回避についてを考えていこうと思いますので、最後までお付き合いいただけると嬉しいです。では早速やっていきましょう。チェルシーがプレス回避の時に考えたことっていうのが、ここのマネ、ジョッター、サラー、で、ヘンダーソン、ファビーノ、ミルナーの、外側、この33のブロックの外側を、いかにして、使っていくかっていうのを考えていました。で、ここの、特にここの6枚の、組織としての動き方、プレッシングの仕方っていうのが、かなり強度が高く、連動が高いので、なかなか、中央に追い込まれてしまうと、奪われて、ショートカウンター、そのまま、ゴールに、一直線に、ダイレクトに、報われてしまうよっていう風になるので、いかにして、ここの3枚を引き剥がして、さっき言った、この外側を、ブロックの外側を使っていくかっていうのを考えながら、ボールを動かしていました。特に、ここのサラーとマネ、で、インサイドハーフのミルナーとヘンダーソンとファビーニョを、いかにして、引き剥がしていくかっていうのを、チェルシーは考えていたように思いました。で、どのようにして、じゃあ、ここの、特にインサイドハーフのミルナーと、ヘンダーソンを引き剥がしていたかっていうと、使っていく場所っていうのが、アロンソとアスピリクエタ、主にウィングバックの場所になります。ここにボールを届けることで、インサイドハーフを、外側に広げるか、それとも、アーノルドだったり、スミカスだったりのサイドバックに対応させるかっていう風な形を、取っていました。で、ここのウィングバックにボールを届ける方法が2つ、主に2つあって、で、その方法っていうのが、マネとサラーがユディガーとチャロバーに対して外切りのプレスを行ってくるので、ここのチアゴシューバーが、ボールでフリーを持てることが多くなっていて、それはジョタが、カンテとコバチッチを切りながら向かっていくっていう風な形をとっていたので、チアゴシューバーが割とボールを、フリーで持つことができていました。で、ここのサラーだったりマネだったりが外切りのプレスを行った時に、ここのウィングの頭を越して、頭上を越すパスで、アロンソとアスピリクエタにボールを届けることが多くなっていました。これがまず一つ目ですね。で、二つ目、ここに届ける方法っていうのが、ここの駆け引き停止のパス、いわゆるステーションパスですね。これを行うことで、ミルナーとヘンダーソン、外側にインサイドハーフを釣り出すのか、それともサイドバックを、釣り出すのかっていう風な形をとっていました。で、よくわかりやすいっていうのが、6分26秒だと、ここから、チアゴシューバからアスピリクエタにボールが出た時に、ミルナーが出てくるようになっていました。で、他に駆け引き停止、ステーションパス、10分21秒だと、こういうパスの動きで、積みかすを、釣り出すことができていました。こうなると、駆け引き停止だと、サイドバックが出てきて、1個飛ばしたパスだと、ミルナが出てくるようになっているなと、僕は、10分頃では思っていたんですが、別にそうではなくて、基本的に、アスピリクエタだったり、アロンソに出ていくのは、インサイドハーフになっていて、で、仮にインサイドハーフがカンテだったりコバチッチのところまで寄っていると、積みかすが出ていくよっていう風な形になっていました。で、もう一個、それはミルナーと積みかすの間、ミルナーの背後を取った時に、ここに出てくるパスは、ウィングバックまで出てくるパスは、サイドバックが出てくるようになっていました。ここのラインをウィングバックが超えると、積みかすが出てきて、で、ここのラインより後ろだと、ミルナーが出てくるような形をとっていました。後に話しますけど、こ
後半はこれをうまく利用して、チェルシーはここのスペースをうまく使っていくようになっていきます。で、基本的に、ここから、ここに出てきたとき、で、リバプールはどのように対応していくかっていうと、まあ、ミルナーが出てくるので、かなり、こっち側によって、プレーを行っていました。で、この時に、シウバからアスピリクエタに入った時に、マウントが結構、外に流れてくるようになります。で、この、外に幅を作るようになるマウントに対して、まあ、ハバーツとペリシッチもしっかりと寄ってきて、アロンソもここまで入ってくるので、まあ、こういう動き、ここのボールの動きの間に、マウントとハバーツとペリシッチとアロンソがしっかりと入ってくるんですけど、ここのベクトルの、越え方、まあ、またぎ方っていうので、チェルシーは、ここのスペースっていうのをまずはかなり狙っていました。じゃあ、ここに入った時に、ここの中盤3枚がかなり大胆にスライドを行って、後ろのフルバックもしっかりと大胆にスライドを行うので、まあ、基本的に、リバプールのスライドの方向っていうのは、こういう真横のスライドになります。で、ここの真横のスライドの最中に、アスピルクエタだったりがボールを持つと、ハバーツとプリシッチが、ここのベクトルをまたぐような、こういう動きをしていました。まあ、だからアスピルクエタからここへ出てくるパスがかなり多かったはずです。で、これが行えるのも、例えば、こういうパスが出たときに、全体をこっちに寄せることを、仮に狙っていたとしたら、こういう動きで背後を取りなさいっていう風な設定は、必然的にできると思います。で、なんでこれがいいかっていうと、ここにボールがあるときに、ファンタイクだったり、こんなって、まあ、スライドする選手が、こう動いてる間に、こう動かれると、ベクトルをまたがれると、まあ、矢印で書くと、こういう対応になるわけです。こう動くのに対して。まあ、いわゆる、1、2で、対応し、を、せ、えっと、迫られるので、で、プラス、ハバーツは、1で抜け出せるので、対応がワンテンポ遅れることになります。まあ、それでも守れていたのは、このケレハーの、まあ、ポジションがかなり良かったので、対応できたこと。では、ファンダイクとコナテの、まあ、シンプルな身体能力がバカみたいに高いので、そこで完結できてしまうことが大きく関係していました。まあ、これが一つ目のプレス回避の方法なんですけど、で、もう一つの方法っていうのが、まあ、さっき言った、カンテとコバチッチでインサイドハーフをかなり内側に寄せたとき、で、プラス、アスピルクエタがこのミルナーの、ラインを越えたときっていうので、まあ、こういう駆け引き停車、ステーションパスと、越えるパス。で、ウィングバックが受けたときに、ここでツミカスが出てくる。サイドバックが出てくるようになっていました。まあ、この時に行うことは、シンプルにここのスペース、マウントが、まあ、こういう動きで、背後に出ていくよっていう風な形をとっていました。まあ、前半はこういう風な形を主にとっていたんですけど、後半からやり方を少し変えています。じゃあ、どのように変えたかっていうと、一つ手前で、スペース、起点を作るような形をとっていました。じゃあ、そのために何を行ったかっていうと、マウントとプリシッチが極端に幅を作るんじゃなくて、このサイドバックの近くに、まずは立つようになっていました。で、プラス、ここの動かしたい場所っていうのが、
このインサイドハーフのヘンダーソンとミルナーなんですけど、ここを動かすために、アスピリクエタとアロンソは少しビルドアップの時点で低めの位置を取るようになっていました。まあ、これを行うことで何がしたかったかっていうと、ミルナーとヘンダーソンのプレスを、まあ、呼び込みたいよっていう風な形で、プラス、ここで マウントが、まあ、セカンドトップが、サイドバックをピン止め。これを行うことを、しているので、例えば、まあ、ステーションパスでも大丈夫なんですけど、ここにボールが出たときに、まあ、ミルナーがこういう風に出てくると、ここでピン止めしているので、で、プラス、ハバーツもここにいるので、ここで、閉じ込めておきたいので、リバプールからすると。まあ、ここにパスが入るようになっていました。だから、後半特にカンテのボールタッチはかなり多かったんじゃないかなと思います。まあ、なんでこれができたかっていうと、さっき言った、ここで、アスピルケータが少し低めの位置でボールを受けたことで、ミルナーとの距離を作りつつ、で、ここのファビーニョとヘンダーソンの、スライドの距離を長くしたことがかなり大きく効いていたんじゃないかなと思います。だから、ここのアスピルケータが、ミルナーとの距離がある分、時間が持てて、このプレスの間に、まあ、こう、寄ってくるんですけど、プレスの間に、この斜めのパス、で、このスライドの間に斜めのパスで、カンテが、かなりここの手前でフリーになることが多くなっていました。仮にここにサイドバックが出てくれば、まあ、こういうパスだったり、まあ、こういうパスで、マウントが、ここの、前半とは少し違って、一つ内側の、場所を取りに行くことができていましたし、ここでカンテが不利になるので、プレシッチがこう引っ張れば、アロンソまで届けることができていましたし、かなりこういう展開は多くなっていたと思います。まあ、一つ手前に、起点を作るために、セカンドトップがサイドバックの近くに立ってピン止めしたことで、アスピリクエタと、まあ、ミルナ、まあ、こっちだったらアロンソとヘンダーソンなんですけど、ここの距離をかなり取ったことで、このベクトル、スライドをする距離を広くしたことと、で、ベクトルを、ここでも一緒なんですけど、こういう横のベクトルに対して、まあ、斜めで越えること、で、縦で越えることっていう風なことを行ったことで、チェルシーはプレス回避を行って、ここを取っていけるようになっていました。まあ、その分、ここの まあ、ハバーツがボールを触ることがかなり少なくなってきたので、で、プラス、ここで、ボールをピックアップするため、まあ、ウィングバックから斜めのボールをピックアップすることと、入ってきた時の、ここのレイオフ先を作るために、チャローバーを変えて、ジョルジーニョを入れることで、まあ、形を、532の形にすることで、ここですね。ここに、一つ前の斜めで、起点を作るために、まあ、532にしたんじゃないかなと僕は思いました。まあ、その分、ここのハバーツと、まあ、ツートップの、ランニングの距離が長くなって、まあ、疲弊はしたと思うんですが、まあ、それでも、ここで起点を作ることができれば、全体を下げることができますので、まあ、そのような考えがあったんじゃないかなと僕は思いました。まあ、かなり、情熱を感じる試合でしたし、なんかチェルシーからすると、このなんかくすぶっていたものが、まあ、リバプールの速さだったり、まあ、戦い方に引っ張られる、引き上げられるような
試合だったんじゃないかなと思います。まあ、0-2になった時は、まあ、無理かなと思いましたけど、そこからのリアクションはかなり良かったと思いますし、まあ、まだ今年2022年始まったばっかりですけど、今年一番の試合なんじゃないかなっていうふうにも感じる、かなり、面白い試合だったので、ぜひ皆さんも見ていただけたらなと思います。チェルシーのプレス回避と、まあ、リバプールのプレスについてを見ていけばかなり面白い試合になるんじゃないかなと思います。あとシンプルにいろんなバトルが見れて、で、すごい熱意というか情熱というか、すごいフットボールってやっぱり熱に当てられて楽しんでいくもんだなっていうふうにも感じれる、とても面白い試合だったので、ぜひ皆さんもこのチェルシー対リバプールを見ていただけたらなと思います。はい。また本日も長々と喋らせていただきましたが、今日の動画はここで終わります。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価もしてもらえると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。